皆さんこんにちは、イアです。今日から遊んでいくゲームはストームワークス。マシンを開発して海難救助をするゲームだそうです。言語メニューはプルダウンじゃなかった。キャラメイクも完成。ここが私のお家ね。落ちちゃった。これでよし。まずは出勤しなきゃ。ここでマシンを設計。本当は部品の種類や配置ルールを説明できればいいんだけれど、参考動画を見ながらで精一杯。でも、なんとか船が完成。小型救助艇のクラフ号。ちゃんと動くかな？動かないみたい。もたもたしてたらもう真夜中。前が見えない。お家に帰れない。マシンを修正して再挑戦。イルカショーみたいになった。クリエイティブモードで試運転する作戦。こっちのレバーはクラッチ。曲がれない。クラッチを解除してバックギアに交換。動いた。もう一回ギアチェンジ。
感じ。明け方になるまで待つ作戦。天気が悪くなってる。初めてのミッションは人を運ぶみたい。かなり遠いけど、大丈夫かな。動かなくなっちゃった。セルフマネジメントは大事。くよくよするよりやりたいことに目を向けなきゃ。上陸できそうなところを探そう。ここら辺かな。スピードを落とさなきゃ。やってしまった。あの桟橋を使えばよかったのね。お邪魔します。
座席は2つしかないのでタイタニックごっこをしてもらいます。また暗くなっちゃった。早く送り届けないと、何も見えなくなっちゃう。ミッション成功。朝までここで休ませてもらおう。挑戦するといつもひどい失敗ばかりするのよね。